ピンポンパンポーン。リフスナイト、オッズアゲインスト。というわけで、皆さんこんばんは。夜を支配する者、東北キリタンです。夜に流される者、琴ノ葉アカネヤです。さて、今回から第5夜となります。いよいよ代表決定戦、ワクワクしてきたな。夢を見てたんだ。何度も見たことがある、この暗い海の底の夢。これは東北の夢、か。まだ、見たことない始まり方やな。深く暗い海の底に、光り輝く星のかけらが眠ってる。俺は、静かな波の層に包まれて眠ってる。光の明滅が、俺のまぶたを、意識を、揺り動かす。誰かの声が聞こえる。俺を呼ぶ、誰かの声。無意識の眠りから、解き放たれたかのように。海の底で、俺は一人、ゆっくりと目を覚ます。そんな夢さ。一段とポエミーなシーンやな。よう意味もわからんかったし。だけど、現実は。この夢も、なんかの伏線なんやろかね。山田からの携帯の呼び出し音が、俺の意識を呼び覚ました。他人の電話で起こされるのは、ちょっと気分悪いよな。山田の電話は、怯えた声で告げた。え、どうしたんや？南波さんの行動が、気になるんだって。南波さんの行動？昨日の夜と朝の狭間の時刻、前回の終わりに流れたムービーくらいの話か。ナイトレーサーズの石川と南波さんが本幕不当で落ち合ったという。なんやて、石川と南波さんが。遅いムーン同士、山田と奇妙な連帯感で結ばれた石川の弟からの情報。あ、石川弟って遅かったんだね。信憑性がどこまであるのかわからねえ。確かに石川兄弟の情報やしな。南波さんと石川を結びつける点と線も何一つ思い浮かばねえ。だけど一応ライバルチーム同士っていうつながりぐらいはあるけど。ショータイム。石川の言葉が脳裏をかすめた。石川兄のショータイムといえば、まさか南波さん、石川と会ったのが事実だとしたら何をしてた？でも自分が事故するのはおかしいもんな。だとすれば、東北に事故？いやでも、いくらなんでもそれは危険な誘いさ。それとも、石川兄が使ってた謎のパーツ、何かの罠にはまり込んだのか、断れぬほどの甘美な罠。冗談じゃねえ。ほんまに冗談じゃねえな。南波さんが、そんなバカなことあるはずがねえ。いくら後がないからって、南波さんが、そんなことするはずない。そうやろ、南波さん。いずれにしても、今夜俺たちは、バトルをしなければならないんだ。すべてはそこで、か。勝ち目のない戦い。そうさ、俺たち、誰にとっても。誰もが挑戦者、誰もが夢のチェイサー。今夜も、荒れそうやな。ノース横浜、スペシャルナイト。しかし、開幕からめちゃくちゃ不穏やな。今日のレース、何も事故起こらへんとええけど。今夜、BLR の横浜 GP 代表が決定する。横浜 GP のメインコースになる、ノース横浜で決めるってことやったな。負けられない戦い、ですね。特別な夜。さっきもスペシャルナイトって言ってたやろ。どんだけ特別やねん。俺は、徹底して、この街を走り込む。ちなみに、今日走るコースは、本番以外走れません。なんでやねん。そう決めたんだ。徹底的に走る意味とは、レベル上げ、ですかね。見えない勝機を、少しでも近づけるために。現時点で、かなり勝ち目あると思うけど、割と、東北は消極的考えなんやな。ドライビングストリート。ゲーム的には、無改造想定なんですかね。見知らぬ街を、俺のものにするために。何はともあれ、自主的に走り込もうっていう、気概はええことや。南波さんのこと気にはなるけど、結局は走るしかないからな。ということで、山田と一緒に、めちゃくちゃ遠回りして、北までやってきました。てか山田が先導なんやな。俺、寄るところあるから、先に行ってるよ。集合地点間違えるなよな。バイバイ。また、ナンパ試験行くんちゃうやろな。さすがに今日は。BLR の代表決定戦は、高島臨海桟橋が、約束の集合地点になってる。時間はねえ。今夜はこの街、NYK だけを走り込む。そう決めたんだ。
操作、後戻りはできねえのだ。というわけで、今夜はこのエリアしか走ることはできません。一応サウスに戻れるけど、マップは走れないって感じやね。ま、そんなことは置いておいて、まずは下のイベントを消化しましょう。さて、GS を済ませ、まずは桜木町 GT の元へと向かいましょう。今日も元気に04やってるんやろな。で、あのナイトオレンジのマシンは、プロローグからの付き合いです。見間違えるわけがありません。あれは、ナイトレーサーズの石川。あいつにしては地味な走りだな。地元じゃないからか。桜木町 GT から、出てきた。バトルなら、あいつの性格だ。派手に振る舞うはずだが。なんで、石川兄が、桜木町 GT に。難波さんの件もありますし、ここは、まず石川を追いかけましょう。MR の石川、一体、この横浜で何をしてるんや。やっと見つけました。ほら、何してたんだてめえ。は、なんだとこの野郎。いいから、全部はけってんだ。情報はなしやな。情報が出ねえなら、パーツ出せこの野郎。超絶煽り運転してて草。残念ながら、どれだけパッシングしても意味がなかったので、諦めて別の場所へ向かいたいと思います。石川兄弟については、謎が深まるばかりやな。ということで、高島ふ頭までやってきました。ここが今日の集合場所やったな。その前に、高島 VR に挨拶しておきましょう。今夜、BLR の横浜 GP 代表が決定するんだ。ここが約束の集合地点さ。今日の代表決定戦、チキンレースとかせえへんやろな。さすがにそれはないでしょう。お前は BLR の東北か。あんたたちの代表決定戦は今夜ここで集合だってな。まあせいせい頑張りな。そん時やギャラリーでもさせてもらうからよ。俺たち明日が代表決定戦さ。今夜もレースはやってるぜ。代表決定戦の腕試しといくかい。ちょうどリーダーが来たとこだ。そういえば、昨日はリーダーおらんかったな。また、すごい登場ですね。おう、ノーノーノー。ユー、ノーアポイントなのね。興味ないね。グッバイ。え、昨日雑魚に勝ったとき、フレディに紹介してくれるって言ってたのに。またチキンレースやらなあかんのか。ちなみに、ここで勝っても紹介してもらえません。昨日からこいつ嘘ばっかりやんけん。フレディと戦うためには、ナンパ試験にて、彼に勝利する必要があります。今夜も、あのクソ道に行かなあかんのか。てかあいつも女いさりしとるんか。レーラグの男たちは、女に飢えてるんでしょうね。というのはさておき、サクッとカットして、ナンパ試験にやってきました。あの黒い車が、フレディか。ヘイ、ケンツーヤマーだ。何をやってるね。や、山田。やっぱりナンパ試験に来てたんですね。ほんま山田は。あれ、あれれ、調子悪いぞ。調子悪いどころか、エンストじゃないですかこれ。おい、メンテしてなかったんかいな。止まっちゃった。どうなってるの。誰か助けて。山田。エンジンストールとか冗談じゃねえ。ジャフさ、あ、東北、引っ張ってくれ。さすがに、見捨てるわけにはいかないですよね。ちょっとは痛い目にあった方が良さそうやけどな。なかなかの走りだったな。86で、シビックを牽引とかできるんですかね。今500馬力ぐらいあるし、余裕やろ。山田、今夜も、ナンパに失敗の巻。いつかは成功するとええな。円数って言葉あるじゃんか。円数ジアスと、熱狂的な支持者。車業界では、カーマニアって意味やね。ちなみに死語です。本当は、熱心な車愛好者のことを、円数ジアスと、略して円数って言うらしいんだけど、でも円数って言えば、クラシックカー愛好家に向けて使うイメージやな。俺、エンストこいても、やっぱりその車が大好きな人が、エンストだって思うんだよね。いやでも、技術的なエンストはちょっと。ぶっ壊れたわけちゃうしな。お前オートマだろ？オートマでエンスト、才能あるよ。お前オートマやったんかい。いやまあ東北も、オートマなんですけどね。はぁ、あ、しかしオートマでエンストとか、ギアボックス壊れてるんちゃうか？山田は、自分で車のチューンしてますし、そのあたりに原因がありそうですけどね。さて、公園まで山田を牽引してきましたが、ついでなんで、昇進の山田を慰めてやりましょう。また、キレキレな東北が見られるんやろか。おーい、東北、めっちゃエンジョイしとるやんけ。なんで滑り台でテンション上がってるんや。私は今でも手上げですよ。11歳と同じ思考の山田。次は砂場で遊ぶんかい。いつも、ごめんな。急に真面目になられても。なあ、聞いたか？うん、なんや。難波さんの話、石川との密談でしょうか。今度のレースが終わったら引退するって。ああそっちね。参っちゃうじゃんか。突然だもんが。最
ならさ、横浜 GP 出してあげたいよな。俺、チームの代表戦、辞退しようかな。うん。お前に気を使われて、喜ぶ人じゃない。男は同調されたら終わりって言ってたもんな。まあそうだけどさ、東北、知ってるだろ。難波さん、バイトの後に、お前が走ったコース、なぞるように走ってるんだぜ。いつの間にか GPS でもつけられたんでしょうか。最近、いいタイムが出ないみたいなんだ。お前、早くなったもんな。みんなと違って、こっちはパーツ奪いまくってるしな。悔しいながら、腕じゃなくてマシンが速いだけですからね。さて、山田と想像以上に真面目な話をしたところで、改めてナンパ試験に戻りたいと思います。こっちの本題はフレディやしな。よし、今夜も女たちをメロメロにしに行くぜ。ほら、フレディ、俺とバトルしようぜ。しかし、ナンパ試験で勝たないと戦ってくれへんのは面倒いリーダーやな。まあ、腕がある人としか戦わないってのは理解できる思考ではありますけどね。でもナンパにチキンレースに、ヤバいチームやな。2位のテクニックについてこれるか。See you。 てかこの判定、もしかしてフレディ基準なんやるか。こういう女性が好みなんですかね。まあくだらないこと考えずにサクッとパーフェクトしちゃいましょう。もうドスコイと会うのは勘弁やしな。さあどうだいフレディ、認めてくれますか。てめえには用はねえ、クソビッチ。いや、言い方。よし、これで高島不当でバトルできますね。このままフレディの後を追って再び不当に向かいましょう。お、真ん中にフレディおるな。いろいろかかりましたが、これでようやくフレディとのバトルです。さあお前の度胸を見せてみる、フレディ・ロバーツ。名前のモデルは元 GP のフレディ・スペンサーとケニー・ロバーツやろな。ちなみに桜木町 GP の川崎さんと同い年、21歳だそうですよ。同学年なんか。フレディーズクール&ホット&グッドガイ、俺たちの誇り、行動トップガン。今のところ一切グッドガイな要素はないけどな。さあ今夜のチキンレース3人目も東北にならないように勝ちを決めましょう。もちろん今夜も限界ギリギリまでかっ飛ばしますよ。大浦行くぜ。スピードの向こう側、通常プレイではミッションで低速ギアで走るか超馬力低いエンジンで走るとええで。しかしマシンの挙動をつかめばそんな小細工なんていりません。桟橋に入った瞬間にアクセルオフ、あとは惰性で走ってブレーキかけるが OK です。かけるタイミングは街灯を目印にすれば楽やね。こっこだ。どうや、止まるか。よっしゃ、私の勝ちです。ナイスレース、3人目に並んでよかったな。ちなみにこのフレディ戦めちゃくちゃ難しいらしいので、普通に走ってクリアできて嬉しいです。ということで気持ちよくパーツもらいますよ。目玉はこの V8 エンジン、5000円でしょ。4速しかないから最高速は伸びひんけど、ゲーム中でも最高クラスの加速力があるんや。というか昨日まで使ってたエンジンの上位互換なんで、もらわない手はないですよね。唯一の難点は個人的にエンジン音が好きじゃないってことぐらいやな。てなわけでエンジンもらっていくぜ。ナンパ野郎は歩いて家まで帰りな。これが横浜の日常、冗談じゃねえ。ではサクッとエンジンを乾燥して街に繰り出すとしましょう。そしてついに600馬力達成です。もう世界ツーリングカー選手権のマシンなんよ。絶対その辺の雑魚なんて相手にならんわ。逆に言えばチューンしてこない相手が悪いとも言えますね。ここは横浜、遅いやつにはドラマは追えないのさ。車の性能しか脳がないやつが吠えとるわ。では次はスルーしてた桜木町 GT の元へと向かいましょう。さて戻ってきました。さっきは気がつかんかったけど、今日は属車以外も止まってるな。横浜 GP 前、どこもかしこも盛り上がってるみたいですね。早速私も混ぜてもらいましょう。ほんま、東北の野獣馬根性はすごいな。よう来たな、元町クイーンズ。今日はここに遠征か。そういえば、デッサンと走るのも久しぶりね。デッサン。うむ、そうじゃな、わしも随分と変わったよ。そう、でも懐かしんでる場合じゃないわね。これからわしらもライバルとしてやっていかねばならんな。何してんだい、東北。あんたも走りたいのかい。二人の関係が気になるところではありますが、誘われて断る理由もありません。決定戦用のカスタムをここで披露といきましょう。04なんて一番わかりやすい指標やもんな。さあ相手はどこのドイツだい。川崎さんのキャンサーかいやな。性能差もバッチリやし余裕やろ。ハイパワーターボプラス 4WD、この条件にあらずんば、車にあらずですよ。86の見た目でそれ言うんかいな。ではいよいよスタート。
600馬力超えの V8 エンジンの力、見せてあげましょう。頑張って私についてきな。かぁ、これつ V8 の加速。って、めちゃくちゃ速ぇ。なんやこの超加速。カルタの馬力も買ってるのに、微塵も追いつけへん。ま、負けた。加速重視の迫力なのに、負けた。川崎哲司のキャンサー会、一体どんな化け物マシンなんだ。この車で勝てないなら、どないしたらええんや。実は、作中最強なのでは。さすがにやるわね、絶賛。ふふ、あの頃を思い出すわい。わしが特攻役で、ゆいは旗持ち。あ、お二人は元暴走族仲間だったんですね。道理で立川さんにも、貫禄があると思ったわ。というか、めちゃくちゃ久しぶりに負けましたね。桜木町 GT、ただの属者チームじゃなさそうやな。ヤンキーの義理人情かわかりませんが、パーツは取られなかったので、よしとしましょう。でも、リベンジはまたいつかさせてもらいますよ。負けっぱなしなんて、冗談じゃねえ。しかしまあ、代表決定戦前に、後味悪いバトルになったな。まあ、難波さんがよっぽど、悪魔的なチューンをしてこない限りは、負けないとは思いますけど。でも石川兄と接触したらしいし、普通なバトルになるとは思えへんけどな。また、事故が起こってしまうのか、それとも、謎のパーツが出てくるのか。すべての謎は、次回明かされるってわけやな。といったところで、今回はここまでとなります。次回はいよいよ代表決定戦。ぜひその結末を、あなた自身で見届けてください。それではご視聴ありがとうございました。See you next time ってやつだぜ。け、てめえ、グッバイだな。東北キリタンの、レイラグ登場者紹介コーナー。イエーイ。ここは、レイラグで登場する架空車種のモデルを、超簡潔に紹介するコーナーです。ここから、少しでもレイラグの解像度が上がると嬉しいわ。ということで今回はこちら。フレディが乗っている、デンジャー V の紹介です。こいつのモデルは、シボレー、カマロ。ちなみに、アメリカ産の車やで。ちょっと、名前の由来はわかりませんが、ヤバい V 型エンジンってことなんでしょうか。カマロは有名な車やと思うけど、このゲームに出てくるカマロは、フォースカマロって呼ばれる4代目なんや。この時代のアメ車といえば、でかいごっついみたいなイメージでしたが、それを打ち破り、ヨーロッパ的なデザインになったのが、このフォースカマロです。そんなカマロをデザインしたのは、日本人の奥山清幸さん。後に、フェラーリのデザインをしたりと、日本を代表するカーデザイナーです。スタイリッシュなデザインに、アメ車らしいハイパワーで、速いカマロ。そんな、今までにないアメ車に、いろんな人が魅了され、人気が出たんや。その影響もあり、今でもシボレーは、日本で市民権を得ているアメ車になっています。うちは、でっかいフィフスカマロが好きやで。私は、C8コルベットが好きです。さて、レイラグでは、その高性能な V 型エンジンを剥ぎ取り、終盤までお世話になった人も多いのではないのでしょうか。この実況でも、シックススナイトぐらいまでは、お世話になるで。と、すべてにおいて、人々を魅了したシボレーカマロ。レイラグでは、なぜかチキンレースでしか活躍しませんが、またの登場に、ご期待ください。というわけで、今回はここまで。それでは、またな。